れではサビの部分をちょっとだけ練習していきたいと思います。それでは2回3回の皆さんもぜひ一緒に踊ってくださいね。まずは両手を左側に出して大きな円を描くように8回叩いていきます。みんな上手だよ。その後頭の上で4回手拍子をします。バンバン。ここまでの動きをもう1回繰り返します。いきますよ。1、2、